なぜパラオは世界一の真に遅刻なのか。国旗に隠された真実の歴史。第一次世界大戦が始まると、1914年に日本がドイツに宣戦布告。南洋諸島を占領し、その中にはパラオも含まれていた。戦後の1919年ベルサイユ条約で日本に統治権が委任された。そして1920年から始まったのが日本の南洋朝による統治である。第2章、日本による統治と近代化。日本の統治は欧米列強とはいくつか異なる点があった。例えば教育、医療、インフラなど近代化を重視していた。パラオには日本語の学校ができ、読み書きや算数が教えられた。また道路、港、水道、電気など生活基盤も整備されていった。多くの日本人が移住し技術者や労働者として現地に定着した。